ご乗車ありがとうございます。この列車は12時45分発トロッコ列車奥出雲の地方木月行きです。この列車に自由席はございませんので指定席券も一緒にご用意ください。座席番号は窓の上に表示しています。指定席券をお確かめの上同じ番号の席におかけください。走行中は大変危険ですので窓から顔や手を出したり身を乗り出しての写真撮影はおやめください。リンゴ落合から終点の木月まで27カ所のトンネルを通ります。トンネルに入りますと1号車のトロッコ車は風が強く吹き込みテーブルの上のものが飛びやすくなります。帽子や貴重品など飛ばされないようご注意ください。1号車トロッコ車の天井中央にはヤマタノオロチをかたどったイルミネーションがあります。トンネルへ入りますとオロチが色鮮やかに輝きますのでお楽しみください。前より2号車機械車は雨天や暑い時にご利用になるための車両ですがそれ以外でもご利用になれます。機械車は自由席ではございませんので他のお客様のご迷惑とならないようご利用の際には1号車の座席番号と同じ席におかけくださいますようご理解をお願いいたします。トロッコ列車奥出雲ロッチ号木月行きまもなく発車します。神話ロマンあふれる奥出雲の旅をどうぞお楽しみください。出雲横田には14時ちょうど、出雲
南14時22分終点気づきには15時2分に着きます。前寄りの2号車は控え車、後寄りの1号車はトロッコ車です。2両で運転しています。自動販売機は1号車の前寄りにあります。お手洗い洗面所は2号車の後寄りデッキにあります。車内はお手洗い洗面所デッキを含め全車禁煙です。車内でのタバコはご遠慮くださいますようお願いいたします。本日乗務の運転手は高橋、車掌は竹中です。終点の気づきまでご案内します。ご用がございましたらお気軽に車掌までお知らせください。走行中は大変危険ですので、窓から顔や手を出したり身を乗り出しての写真撮影はおやめください。備後落合から終点の木付まで27箇所のトンネルを通ります。トンネルに入りますと1号車のトロッコ車は風が強く吹き込み、テーブルの上のものが飛びやすくなります。帽子や貴重品などを飛ばされないようご注意ください。前より2号車、被災車は雨天や暑い時にご利用になるための車両ですが、それ以外でもご利用になれます。被災車は自由席ではございませんので、他のお客様のご迷惑とならないよう、ご利用の際には1号車の座席番号と同じ席におかけくださいますようご理解をお願いいたします。次は雪に止まります。木付行きをご乗車いただきましてありがとうございます。で、私はボランティアガイドの宇田川と言います。途中の出雲山までご案内をさせていただきます。ようこそトロッコ列車にご乗車いただきましてありがとうございます。このトロッコ列車奥出雲オロチ号、オロチの名前の由来なんですが、特に島根県を発信しますと、島根県は昔の国名で出雲の国、あるいは宮城の国、隠岐の国、3つの旧国名で呼ばれておりました。特にこの列車が走りますところは奥出雲と言いまして、出雲の国でございます。出雲の国にはたくさんの神話がございます。その中でもオロチ大樹の神話がございます。その神話によりますと、天上界でいたずらばかりしていたスサノオノミコトが天上界を追放されます。その追放されてこの地上界に降りてくるわけですけども、降りてきたところが奥出雲の鳥神の地に降りてまいります。
一般的には天空山というふうにも言われておりますが、その地にスサノオノミコトが降りてまいります。ミコトが降りたときに、お年寄り、枝寿司、足名寿司の夫婦が若い娘、串稲田姫を間に置いて、しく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 と泣いておるところに出くわします。そしてスサノオノミコトはなぜ泣いているのかと尋ねます。私には昔から8人の子供がいました。この7年間毎年越しの国から山田のおろしが現れて、娘を一人ずつ食べて、あと残りがこの子だけになっています。そして山田のおろしが現れる頃が今年ももうすぐやってきます。その別れを悲しんで泣いているというところに遭遇をいたします。スサノオノミコトは稲田姫を私のお嫁さんにください、そしたら私がおろしを退治しましょうということで、おろし退治が始まります。スサノオノミコトは手なずし足なずしに何回も何回もかもした八潮堀の先を作らせます。何回も何回も醸した強い酒を作らせます。そして山田の王子は8つの頭と8つの尻尾、そして腹を見れば赤く血が垂れています。目は宝石のようにランランと輝いています。そしてこの大きさは8つの谷、8つの峰を渡るほどの大きさだということで、8つの角を作ってそこに8つの坂舟を置いて、そこに波浪と八潮堀の酒を漏らして、おろしがやってくるのを待ちます。そしておろしがやってきてその酒を飲みます。酒を飲むとおろしが酔っ払って寝込んでしまいます。その寝込んだ隙にスサノオノミコトが腰に刺したトツカの剣でスタッタにおろしを退治いたします。そしてオロチの中ほどの尻尾を切ったときに、大変今まで見たことのない剣が発見をされます。これは私が持っているわけにはいかない、天上界のアマテラス大神に献上しよう。でこの剣が、皇位の継承の剣となっております。そしてオロチを退治したスサノオノミコトとクシナガシメはスサの地に宮殿を建てて聖なる不幸せに暮らしたというオロチ退治の神話がございます。そのオロチから取った名前でオロチロという名前がついております。外観は銀河鉄道をイメージをした外観となっております。今日は台風の合間の本当すっきりした一日ですが、この起伏線の中を爽快に駆け抜けてまいります。終点のビンゴチャイまでどうぞ起伏線の旅、じっくりとお楽しみいただきますようにお願いいたします。で途中、三段式スイッチバック、そしてループ橋など、この起伏線の中では大変美しいところを通りますので、どうぞご期待をお願いしたいと思います。この列車、まもなく雪に到着いたします。でこの雪はまだ広島県の西条町です。でここは広島県の西条町、大変少子高齢化が進んでいるところでございます。田んぼで作業されている方もかなり高齢の人が田んぼで作業をしておられます。田植えと稲刈りの時には広島、福山に仕事をしておられる子どもさんが帰って田植えやら稲刈りをされます。
そして間もなく見えてきますけども、この小学校も今は廃校となっておりまして、地区の集会所として使われております。列車は間もなく駅に到着をいたします。駅ってさ、2番目なん
冬になりますと落ち葉が落ちまして一面冬景色となります。そして冬景色から今度は3月の初めぐらいになりますと拳の花がポツンポツンとこの枯れ木の中に咲いてまいります。そして4月5月になると若い新芽が出てきます。緑が薄い緑、濃い緑、本当に山が笑っているような、喜んで笑っているような景色も感じることができます。このトロッコ列車、おかげさまで平成10年に運転を開始をいたしまして、今年が平成27年です。18年目を迎えております。全国からたくさんのお客様にお越しをいただいております。この日トロッコ列車のクイズモロチ号一番前の方に機関車がついております。あの機関車で運転士が操縦をしております。一番後ろがトロッコ車両となっております。天井の中央にヤマタノオロチのイルミネーションが輝いています。長いトンネル短いトンネル合わせて27のトンネルをくぐり抜けます。長いトンネルに入りましたらどうぞトロッコ車両の中央のヤマタノオロチのイルミネーションにお楽しみください。次は右の花に止まります。あの兄さんだけだ。
いませんが、3.92メートルとなっています。ドラフト圧勝としては
日本犬と言われています。ちょうど真横が人気の駅となっています。平成4年の7月に10年の歳月と140億円をかけてできた当時島根県の南の玄関口と言われています。前の方には20にトグロを巻いた山田の王子がトグロを巻いたような通気橋がご覧いただけております。国道314号線の小野市二重ループ橋です。列車はこのループ橋の周りをぐるーっと回って降りていきます。ちょうど今皆様が見ていただいています。真向かいの橋が見えます。橋が見えます。その橋の向こう側下の方に線路がございます。また向こうからかこっちを見ることもできます。この二重ループ橋の周りを大きく回りながら降りてまいります。全国にはたくさんのループ橋がございますけれども、その中でも大きなループ橋となっております。半径が上のループが200メートル、下のループが100メートルと言われております。全国には駅のとか奈良崎とかそういったところループ橋がございますけれども、大きさとしては大きなループ橋となっております。でこの橋の高さが深さが100メートルございます。これから降りていきます伊豆ヶ宝の駅はこの谷底、左側の谷底下流の方にございます。伊豆ヶ宝の駅はこの谷底の左側下流にございます。二重ループ橋、随分車が数が少なくなりました。これができた時にはたくさんの車が来ましたけども、平成の4年にこれが完成しまして、今は平成27年となっております。先般島根県から松江市から尾道に高速道路を開通いたしておりまして、そちらの方に車が流れております。ちょうど真向かいの橋がありますけども、あの橋より向こうに線路がございます。この路地橋、橋が11、トンネルが3つで作られております。昔はこの辺りは平家の御中土が住んでいたと言われておりまして、そうした平家橋とかそうした名前が付いております。山田の卸しのモニュメントの名がたくさんございます。展望台も3箇所作られております。この仏橋の周りをぐるっと回りながら下へ下へと降りてまいります。これから長いトンネル、短いトンネルが続きます。また要所になりましたらご案内をいたしますので、どうぞ席の方でお待ちください。なお長いトンネルに入りましたら、トロッコ車両の天井中央の方に山田の卸のイルミネーションが輝いております。私が今立っています、この後ろの方からも見晴らしがいいということですので、何人目さんかは来られると思いますが、どうぞ見てやってください。ちょっとトンネルに入りましたので、当分トンネルが続きます。またいいポイントに来ましたらご案内をさせていただきます。
車はただいま急な下り勾配を下っております。進行方向の左側、まもなくご覧いただきますと、ちょうど上からループ橋を眺めていただきましたけど、その真向かいあたりに出てまいっております。橋脚などがご覧いただきますけども、その橋脚から向こうの山肌を見ていただきますと、先ほどの線路が見えてまいります。ちょうどこの辺りから見えていると思います。この車内の床の方を見ていただきますと、前の方が少し低く感じられます。ずっと下り勾配を下がっております。さあ、進行方向の左側、どうぞこれからお楽しみください。カメラお持ちのお客様、左側をどうぞご覧くださいませ。まず真下の方に出雲坂根の駅がご覧いただけます。それが進みますと、失礼しました、赤い橋が真横上の方に見えてまいります。そして真下に出雲坂根の駅が見えます。で、次に三段式スイッチバックを通ります。このカーブを回りますと、左側上の方をご覧ください。赤い橋が見えてきます。この赤い橋は全部見えることはありません。山狩りになって一部欠けておりますけども、赤い右の足、この足は1個しかありませんので、2個あるだろうというような感じも合わせもないですけども、ぐるっと回って下の方に降りております。この木立を過ぎますと撮影ポイントです。この木を過ぎますと撮影ポイントわずかとなっております。運転手の方が足元を落としてゆっくりゆっくり走ってくれています。赤い三の大橋です。全長が392m あります。ドラストアーチ橋、両側から少しずつ伸びてきて、真ん中でドッキングとなりました。秋になりますと紅葉の中であの赤い色が大変入ります。さあ、この杉の木の過ぎますと、この杉木立の中、真下をご覧ください。真下に出雲坂根の駅がご覧いただきます。これから列車は三段式スイッチバックに入ります。向こうの山からこっちを見たときに線路が三段あるよ
というふうなイメージで見ていただきますと、今一番上の段を走っています。標高が602メートルと表示がしてありますけども、この下は564メートルとなっています。出雲高根の駅です。天明の水が出ています。どうぞご利用ください。出雲高根の駅、売店のおばちゃんが手を振ってくれています。これから列車は三段式スイッチバックの一番上の段を走ることになります。列車は折り返し線で一旦停車いたしまして2段目に入ります。2段目を通り抜けて止まりますと出雲坂根に到着をいたします。出雲坂根から発車をいたしまして1段目の線路を通って三段式スイッチバックを通過したことになります。進行方向の左側、今度は真下の方になりますけども、2段目の線路、そしてその下に1段目の線路がご覧いただけます。左側の下の方をご覧ください。2段目の線路、そしてその下に1段目の線路がご覧いただけます。3段式スイッチバックです。この出雲坂根の三段式スイッチバックはおよそ800メートルほどバックをいたします。そうした大きなスイッチバックということで全国には3箇所ございます。そのうちの1つとなっておりまして、あと2つは九州の方にございます。前の方には下に2段目、そしてその下に1段目がご覧いただけると思います。2段目の線路、そしてその下に1段目の線路がご覧いただけております。一番下の段に反対の普通列車が今に入ってきますけども、列車はこの区間で最後のトンネルをくぐり抜けまして一旦停車いたします。一旦停車いたしますのは雪覆いがあるところで一旦停車します。雪覆いがあるところには切り替え用3段目から2段目に渡っていく切り替え用のポイントがあります。そのポイントが機器の方の指令室の方で電気スイッチで切り替わります。その切り替わりをご覧いただくのは今私が案内しております。この席から後ろの方にポイントが切り替わるのがご覧いただけます。ポイントが切り替わりますと信号も変わります。はい、列車は間もなく3段目から2段目今左側に見えています。この切り替え用のポイントを通過をして止まります。はい、まもなく止まります。まもなく後ろのポイントが切り替わりました。はい、信号が、はい、黄色が出ました。まもなく発車をいたします。列車はまもなく2段目の線路に、運転を開始をいたします。
大変お待たせいたしました。どうも運転手さんが運転台を代わってここで運転をされます。の2段目を走っています。これからおよそ800メートルほどバックをいたします。これから右側の下の方には1段目の線路が見えます。左側の上の方には3段目の線路があります。右側下には1段目の線路がございます。出雲坂根に到着をいたします。定時列車と行き違いをいたします。踏切を渡るときには十分ご注意ください。警報器が鳴っていたら渡らないようにお願いいたします。定時列車と行き違いをいたします。これから終点の木月に向かって運転を行います。これで三段式スイッチバックを通過したことになります。次が矢川に止まります。先ほどの三ノ原から島根県に入っています。先ほどの三ノ原から島根県に入っております。この辺りは島根県の奥出雲町の横田、ちっちゃく言いますと高根となっております。島根県の奥出雲町に入っております。でこの辺りは
大変水が、美味しい水が出るところともなっておりまして、先ほどは塩ビの水と呼ばれている清水が湧き出ております。で、朝晩の高低差がたくさんありまして、気温の差がたくさんあります。そしてこの辺りは標高が560メートルからあるところでございまして、大変水が美味しくて、気候が寒暖の差があって、そしてこの辺りは昔から仁田の和牛ということで、そうした牛の堆肥を使った堆肥で田んぼが作られておりまして、仁田米ということで大変美味しいお米が取れるところとなっております。この出雲地方には仁田米とか、それから出雲そばとかがたくさん取れるところとなっております。列車はずっと下り込みを下ってまいります。これから夜間はそして横田へと下り込みを下がっていきます。
左側です。1100メートルから1200メートルの山々に囲まれた盆地となっております。
冬は寒く、夏は暑いという盆地となっております。また、まもなく進行方向の右側の方に、天通山という山が見えてきます。1143メートルの山ですが、スサノオノミコトが仲間ヶ原を追放されて、この天通山、鳥神の地に降りたというふうなことが古事記に記載をされています。その天通山が間もなく右手の方に見えてまいります。天通山の鳥神の滝が、それから隣を流れていきます、新川の源流となっています。新川はこれから引き続きを通りまして、出雲市、そして新宿湖、松瀬、大橋川、それから中海、境水道へと流れていく 153km もあります新川の源流となっていますのが鳥神の滝となっております。で本日はトロッコ列車クイズ諸地号の木月行きにご乗車をいただきましてありがとうございました。ガイドは宇田川と言いました。大変汚いガイドでしたけどもご清聴いただきましてありがとうございました。またこの季節四季折々にいろんな視点が楽しめることができますので、どうぞまたお越しくださいますようにお願いをいたしまして、お礼の言葉といたします。どうも今日はありがとうございました。出雲横田では一番後ろのドアは開きませんのでご注意ください。